インド占星術ラジオ、インタビュアーのヨコリンです。インド占星術の大家、清水俊介先生にお話を伺ってまいります。単純に私はどんな仕事をすればいいんですかとか、本当に答えを教えてくださいみたいな人いますからね。まあ仕事もね、それはちょっと転職とか言われてるのはあるんですけどね、40、50まで派遣でずっとつないできてパートとかで、50で転職が見つかってそこから人生が変わるっていうのは普通ないですよね。だからそれまで触れ返ってみて、自分は何かこう特に心血を注いできたなんかテーマとか仕事とか、あるいはプロフェッショナルな仕事があるんであれば、それは転職になるだろうけど、そうでない場合、特に転職を繰り返してきて、パートとか派遣、特に今の世の中っていうのは、サービス業っていうのはね、なかなか仕事は安定しないんで、製造業と違って。だから、いろんな、まあ、いい意味でね、キャリアアップで転職してくる人もいるだろうし、そうでなくて、主婦やってパートとか派遣でつないでる人もいるだろうし、そういう中で転職っていうのはなかなか難しいよね、常識として、難問し題いとでしすてね。ね。やっぱり、それこそ地域と時代とその個人、日本でのやっぱり鑑定して求めてくる人の質問とインドとは違ったりするでしょうね。ホロスコープ見るときには、例えば40歳から60歳の間、例えばアルベーダーみたいな、その医療系のコンビネーションができてるときは、打者によってね、それがこう明らかに見えるときは、それは転職と言ってもいいかもしれないですね。20年ぐらい続けば、それなりに一発のプロフェッショナルになるんで、それについては、いいですねっていう言い方しますけどね、いいんじゃないですか、その方向性はとかね、鍼灸とかアイルベーダーとかいいですよ、そういうコンビネーションがね、打者10年、20年の長いスパンにわたって仕事に絡んでくる時があるんですよね。時々見かけるんですよね。そういう時は、それは転職っていうか、一定期間以上ずっとそれを継続する可能性がある場合は、そういうふうに言うことがあるんですけど、そうでない場合もあってね。そうでない場合はやっぱ難しいかなと思いますね。一般によく言われますけどね。そんな簡単じゃないか。で、実際、その人はやっぱいろいろね、いろんな会社で事務をやってるわけですよ。事務っていうのは基本的に誰でもできるような仕事なわけですよね。で、それで突然転職が見つかるっていうのはなかなか、ホロスコープにもそういうのはない場合が多いんで、難しいですよね。